さあ、今日はですね、これリサイクルショップにですね、なんか売ってました。キーホルダー N700A のぞみのキーホルダーんで、なんか非売品らしいんですよ。ファミリーマート限定の非売品のボールチェーン付きのキーホルダー。あれ、こんなんあんねやと思って買ってきて、でちょっと調べたらなんか非売品らしいです。なんか4種類あんのかな。プラレールアドバンス、ファミリーマート2015年って書いてあるけどな。でこれシールついてるんですけど、なんか貼るとなんか使ってたら剥がれてきそうなんで、そのまま貼らずにしておこうと思います。でも新品ですよこれ。ということで